今回はですね、日本企業の RE100 加盟要件が変更、消費電力量が年間50ギガワット以上にというニュースですね。まあこれで一言でわかるのは、もう中小企業はいらないよということです。加盟要件としてね、だから大企業さえ入ってればいいよっていう感じだと思うんですけども、例えばね、これアップルなんかはどうなのかなっていう感じなんですよ。アップルの下の、そうですね、工場なんかをね、アップルの製品を作ってる工場っていうのは、実はね、提携企業とか、まあ、アップル本体にはですね、工場を持ってないですね。だから、例えば、まあ、中国とかに製品の、品をね、作ることを依頼したりとか、まあ、工場を持っている会社に、まあ、世界中にとかですね、依頼するとか、そういう感じなんですよね。で、RE100 を目指すというのは、製品ももちろんですし、その企業自体もそうなんですけども、まあ、いわゆる下請け企業にもですね、RE100 を求めていくということになるんですね。ですので、まあ、そういった工場を持たない会社というのがですね、だんだんこれから増えてくるじゃないかなと思うんですけども、まあ、例えばその工場なんかもですね、まあ、Apple の製品だけを作ってるってわけじゃないところが多いと思うんですよね。他の会社のものを作ってると。で、一社がそういうふうな形になれば、まあ、当然その会社もね、RE100 を目指すという形になりますので、まあ、数社からこう依頼されても別に問題ないよっていう感じになるのかもしれませんね。数社の、ね、下請け企業をやってるっていう上でも、そこは問題ないよということになるかもしれませんね。この辺はどうなっていくかっていうのは、まあ、なんとなく予想ですけどもね、まあ、当たり前の形ですが、そうなるという形です。なので、まあ、年間消費電力量が年間50キロワット以上にということではあるんですけども、まあ、大会社の下請けとかね、をやってるような会社ですと、自動的にこれに入るという形、まあ、そういうものを目指す状況になるというふうな形になると思います。まあ、そこで、日本の場合でもね、年間50ギワット以上にというところのラインなんですけど、この辺がね、どれぐらいのラインなのかっていうのはちょっと想像はなかなか難しいですね。まあ、業種によっても違うでしょうし、どれぐらいのね、電力を使うかっていうのによっても違うので、まあ、業種によって50ギガットっていうのは、どれぐらいのあれなのかっていうのはちょっとわからないですよね、本当に。いろいろあると思いますんでね。はい。まあ、そういった状況になってきているということですよね。それではヘッダーから読んでいきます。国際的な環境イニシアチブ RE100 について、日本企業の参加要件の一つとして設定されている年間消費電力量の敷地が10ギガワット以上から50ギガワット以上に変更にということです。敷地というのは、まあ、境目にあたる値ですね。例えば、まあ、10ギガワット以上だったら 9.9995 とかですね、ギガワット以上を使ってたということですけども、まあ、ここの値からすごい近い値はどうなんだということですよね。そこら辺の、まあ、細かい設定とかっていうのはですね、あるかもしれません。50ギガワット以上じゃないと完全にダメなのかとかっていうところではなくて、近い目標値ですよね。ですよね。まあ、それが。それとも、10ギガワットはもう完全に超えてないといけないからっていうことで、まあ、10.001 ぐらいでもいいよ。あるいは、10点もっと幅を出してですね、1以上使わないとダメだよとかですね、そこら辺の敷地のあれもあるのかもしれませんけどね。うん、まあ、そんな細かいこと言ってもしょうがないかもしれないですけどね。はい。まあ、そういう適当なやり方は良くないのかもしれませんが、まあ、特にそこ、敷地というのはそういう意味です。日本機構リーダーズ、パートナーシップ JCLP 事務局は2020年9月4日、国際的な環境イニシアチブ RE100 について、日本企業の参加要件の一つとして設定されている年間消費電力量の敷地が10ギガワット以上から50ギガワット以上に変更になったと発表した。同日より適用がスタートしているということで、まあ、単純に考えてもね、5倍以上ですから結構振り落とされちゃいますよね、これね。
50って結構な大企業じゃないとなかなか難しいんじゃないかなと私は思います。RE100 は事業用で利用する電力を 100% 再生可能エネルギー由来とすることを目指す国際日シニアチーム。日本企業は2020年9月現在で38社が加盟していると。やっぱり遅れてるとは思いますね、これね。確かこれが始まったのが2010何年かだと思うんですけども、もう数年経ってるんですよね、これでね。で、日本の場合は、特にその、やっぱり東日本大震災が起きた時点で、まあ、原子力についての考え方っていうのをいろいろ考えなきゃいけないっていうこととか、あるいはその環境問題っていうところですよね。それについてもやっぱりいろいろ考えなきゃいけないってずっと昔から言われてはきたんですけども、まあ、なんだかんだずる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 伸ばしてきたというところがあります。まあ、結局ね、日本というのは外圧とかですね、そういった働きによってじゃないとなかなか変えられないところがあるんですけどね。まあ、それは今までの慣習を変えられないとか、いろいろ変化を求める人が少ないとかですね、そういうところもあるかもしれませんけども、とにかくそういう形で、海外からのこう流れによって変えられてきたっていう歴史もあります。まあ、わかりやすい例で言うと、黒船の来襲とかね、欧米文化のこう到来とか、まあそういった形で戦後なんか特にそうですよね。まあ、GHQ によって一時的に、占領されましたけども、アメリカのそういった文化とかですね、まあそうですね、まあ好きとか嫌いとかにかかわらず、とにかくそういう文化を強制的にね、浴びせられて、させられたっていうところはあるかもしれません。まあアメリカのね、まあ50年代とかの、なんていうのかな、豊かな文化っていうのをですね、まあ当時戦後間もない、まあ貧乏だったとは思われるんですけども、かなりね、大変だった、生活も大変だったと、よく私もね、話を聞くんですけれども、そういった状況からね、アメリカのこう文化っていうのが、ラジオとか、あるいは、そうですね、テレビなんかを通してですね、どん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 こう入ってきて、やっぱりそういったものの文化というのが非常に多く入ってきましたよね。まあちょっと話がずれちゃったんですけども、そういった形で、まあ、RE100 っていうのもですね、国際的に活躍する大企業であれば、これを通さないとかなり厳しくなってくるよっていうのはもう間違いないところなんですよね。で、日本企業はもう2020年9月現在で38社が加盟していると。よりですね、大きな企業じゃないと、これなかなかね、入るのが難しくなってくるよというところもあります。で、RE100はグローバルには、年間消費電力量100ギガワット以上が参加要件の一つとなっているが、日本企業向けには、再生可能エネルギーの普及状況などを考慮し、2018年に10ギガワット以上に緩和していたということなんですね。しかし、日本では2019年10月に中小企業や企業以外の団体なども参加、加盟できる、再エネ100宣言 RE アクション、RE アクションが発足。こうした状況を受け、RE アクションのとの補完性などを考慮し、日本企業向けの RE100 参加要件を50ギガット以上に引き上げたという。なお、敷地付近の日本企業には国際性等が考慮されるとしているということで、まあこれ当然なんですよね。やっぱり国際企業として働く、活躍していく場合には、それなりのね、海外との取引とか、まあそういうやり取りっていうのがこう必ず出てくるし、まあ、海外にね、工場があったりとか、そういう会社も出てくると思います。でね、これやっぱり見てみると、どうだろうな、結構、国際的にやってるところもあるんですけども、日本企業っていうか、そんなに外に出てない会社もありますよね。楽天とかもありますけどね。味の素とか。この辺は外に出てると思うんですけどね。コーポ札幌なんてね、多分あんまり海外との取引、どうなんだろう。仕入れとかではやっぱあるのかもしれませんけど。そういった会社もいろいろあるわけですね。やっぱりこれも50ギガット以上使ってるってことですよね。こういう団体でもね。もちろんこの中にはね、大きな会社もいっぱいありますけどね。はい。という感じです。で、やっぱりそういった形で RE100 っていうのが、こういうふうな形でじわじわと入ってくると、
企業がね、再生可能エネルギーを使って活動するようになりますので、まだまだですね、そういう設置とか設備の投資っていうのが、増えてくるという形にもなりますよね。やっぱり日本はですね、環境面で言うと、まだまだね、そういったところができるところは余地はいっぱいあります。まあ特に、そうですね、太陽光はとか風力もまだまだ設置できる場所とかね、設置できる環境っていうのは、まだまだいっぱいあると思うんですけども、まあ日本国内をね、通してみると、そんな、ところの議論になってるっていうのは全然ない、全然ないというわけではないですけど、そこまで強くないと思います。で、これはね、やっぱり業界団体の利益構造というか、利権構造がやっぱりまだ強すぎるんですよね。やっぱりその原発を見てもよくわかりますけども、まあ再稼働したいっていう人たちがそれなりにこう上にいっぱいいるという形なんですよね。まあ 3.11 があった、まあ東日本大震災があったのにもっていうかかわらずっていう形です。まあ50基以上やっぱあるわけですから、廃炉になるっていうのも決まってるのも入れればね、50基以上というね、原子力発電所があるわけですし、それを廃炉にするときの処理の仕方っていうのは、やっぱ莫大な金額がかかるわけで、で、それを止めてるだけでも、お金はどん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 出ていくわけですね。だからやっぱりそれを早く再稼働させて、動かしたいっていう人はいっぱいいるでしょう。で、あとはまあ、働く人たちへのその補助っていうのも、まあ、国からね、まだまだいっぱい出てるという感じですよね。で、それで処理しきれない費用というのは、東京電力管内の人たちにとっては、電力料金という形で、転換されてますよね。災害復興なんとかっていうね、こう費用が、毎月の電気料金にわずかですけどもね、乗っかってきます。あれね、わずかって言ったって、全部の家庭を合わせるとですね、とんでもない金額になりますからね。だから電力会社なんか当然ですけど、一社であんなもの処理できるわけないですし、国からの支援も入ってますけど、要するに使ってる私たち、まあ好むと好まざるを得ずですけれども、勝手に取られてるわけですよ。ね。それに納得できる人は納得するでしょうし、まあそんぐらい小さな金額だったら別に関係ねえやって思ってる人もかなり多いとは思います。だけれども、私はね、やっぱりこの動画を作ってるきっかけってなったのは、そういった問題にもやっぱり切り込んでいきましょうよっていうところもあるわけですよね。で、まあそういったところからこういう RE100 が入ってくるっていうのもありますけども、まだまだですね、火力発電とか原子力に頼ってるところってすごく多いわけですよね。で、やっぱりその再生可能エネルギーの比率というのがまだまだ何パーセント、10% もいってないんですけども、まあそこを上げていくってなると、こういうものに強制加入されるっていう、まあ強制加入ってわけじゃないですけどね、加入する企業が増えるということももちろんですし、やっぱりね、電力会社から独立する人がもっと増えないと難しいなと思います。前回の動画でもですね、開けオフグリッドの話をしましたけれども、まあ、おそらくですけど、やる気さえあれば、やる気と多少の資金力があれば、オフグリッド化するっていうのはね、そんなに難しいことではないです。で、あとは、やっぱり本人のその、どれだけの思いというか意識というか、そこら辺にかかってくるんじゃないかなと思いますけど、まあそういったところまでしてですね、オフグリッドするメリットがあるのかとか、そういう問題じゃなくて、やっぱりもうね、こういうこの国の電力会社とかそういう利権構造からちょっと抜け出したいなという人たちは、そういうところをね、手を挙げられる人は手を挙げてやっていってほしいなというところがやっぱりありますね。はい。まあ、最後の余計な話になってしまいましたけど、まあ、私が動画を作っている活動の一つの、意味ですね、はそこにあります。そうじゃなきゃね、こんな動画をね、ずっと作ってるわけじゃないんですよね。皆さんどうでしょうかね。いろいろな意見があっていいとは思うんですよ。ね、そういうのに関わってる人たちもいろいろいらっしゃると思うんですけど、海外、とかで、まあ、日本は特にですけど、そういった方向性に来ちゃったんだけれども、やっぱり
限界があるでしょとか、やっぱり再生可能エネルギーってそんなに難しくないよとかですね、そういったところも考えたりとか、やっぱり普段からね、してほしいなと思うわけですね。エネルギーと関わらずにね、生きていくのは、まあ今後もう難しいと思います。必ずね、電気っていうのは使うでしょうし、ガスもね、使うでしょうし、それをね、島国である日本が輸入せずに、輸入せずに済むってのは難しいかもしれませんけど、まあかなり減らして自力で作れることができるようになれば、かなり気が楽だよねっていうところはやっぱあると思うんですよ。災害だとかね、海外とちょっと、まあ仲が悪くなっちゃって止められちゃったりとかしたって、まあ自力で作ることができれば別に怖くないじゃないですか。まあ今まではね、ひょっとしたらアメリカとかいろんな諸外国にそういうのを邪魔されてきたかもしれませんけども、まあ日本人自身がやっぱり目覚めてないっていうのが一番大きいとは思います。まあ流されちゃうっていうかね、そんなのはもう日々の生活で精一杯だし、他に楽しいこととかいろいろ考えることいっぱいあって、それどころじゃないよっていうところがね、いろいろあると思うんですけども、まあ考えられる人は考えて、行動できる人は行動してっていうふうにいけると一番いいですよね。はい。ではですね、まあそういうきっかけがね、私の動画であれば、なおさら嬉しいですけれども、まあやっぱりこういったニュースからですね、世界中ではこういった流れになってきているというのは間違いないことですし、日本だけがね、それに取り残されるというか、別に無視してもいいというのは全くないと思いますので、まあそういったところからね、こういったことも考えていかないと、一人一人が考えていかないといけないなという問題だと私は考えております。はい、最後までね、聞いていただいてどうもありがとうございます。